バッターローズ、ナイスボール144キロ。あ、そうなんですか。ちょっと今だからやっぱり考えてると思うんですよ、考えながらフォーム投げてると思うんですよ。高めストレート、非常にいい、そのなんて言うんでしょうか、ものを持ってます。ちょっとボールが浮きます。また横浜ランナーを出しました。13アンダーを放ってます。いいボールです。詰まっているがセンターフライ、センターフライ、起動するならば OK なんですけども、はいはいはい、今のは審判よく見てましたね、はい、そうですね、医師、はい、も助かったって言ってますよね、そうですね、はい、うん、ピッチャーの福森もヒットを放ってます。高めファール、先ほど追い込んでます。高め打ったレフト線、ここは本当にフォークでちょっと挑戦してもらいたいですね。高め打ったセンターフライ、センター追っている左中間取った。打率が3割2分1厘に跳ね上がってきました。打ったファウル、将来の中軸になるこの佐伯もその一人です。徐々に中軸に入ろうとするバッターです。非常にこのバッティングでいいものを持ってます。あ、落ちるボール、あ、そればっかり持ってましたね。あ、そうです、はい、三振取れるピッチャーじゃないんですけどね、ちょっと僕はそれは分かんないですけど、ね、そうですか。手がついから高め、アウト、危ない。僕はついつい出しちゃいますけどね。あ、はい、出してましたけども、さあ、アフター、今年はヒゲがありません。去年はヒゲを生やして谷ヒゲなんて言われてましたが、ストライク、できませんでした。でもキャッチャーは10年かかると言っていましたが、その中で5、6年、選手先ほどのヒットなんですけれども、打ったのは外寄りのストレートだということですね。あ、そうですか、はい、右中間に素晴らしいタイムリーヒットを飛ばしています。その谷ヒゲ、このひろこさんです。150キロ出ましたね。今150キロ、はい、あ、そうですか、失礼しました。あー、加県出身です。トゥエンドトゥー、ストライク見ながら、本当にもうあと結果だけだと思うんですよね、はい、そうですね、はい、小谷君コーチは見た目はちょっとおっかなそうなんですが、非常に口がいるんで故障することはまずないと思います。三球です。五十嵐ベイスターズですが、5回6回はヒットがありません。4回までで13本ヒットを放って7点をマークしています。ストレートいいボールです。ようやく開いているとつまんなくなるんですが、私はましたが、さあどうするか、ファールになりました。広田が練習しているようです。高め2杯、ヒットボールが飛び込んだところに、あ、そうです。普通はあそこ全部ストライクなんですかね、はい、だから古田選手のこの面のあたりっていうのは、ストライクとかまで、ストライクゾーンなんです。ストライクゾーンって、本当は大きいんですよ。そうなんです。これはボールかな、マスクのあたりはボールにしてます、間違いなくボールになります。7回の表ベイスターズ、ナイスボールだ。しかしセンターフライ、取れそう、取ります。試してもらいたいなっていう気がしますね。この球界を代表するバッター、左バッターに3人目、この若い2年目、五十嵐力投。ノーストライクワンボールから高め、ボール、五十嵐亮太、高め、ストライク、インハイ、詰まってます、おっとショート、三塁、後方、無動だ、あ、これまでは2回が最高です。下がってるかなと思ったんですが、そんなこともありません。低めの球引っ掛けた、一塁間前いませんでした。さあどうするか、ナイスボールですが、打ったセンターフライ、センター大きい、ナーバック向こうも打った、どうだ、入ったか、フェンス。さあこの五十嵐に振り遅れてます。入りますからね、はい、ああ抜けました。チームみたいでね、ガンガン打たれるって言いますよね、はい、打った、一、二塁間、セカンドゴロ、